はい、どうもトラキチの無課金ハオロード12球団編です。今日でログインが、593日目ですね。はい、現在2021年7月23日の、午前5時46分なんですけども、今回はですね、対決一橋貴明のプロスピオは俺だリターンズ、これの累計がね一応終わりましたんで、そうですね、はい、累計対決ポイントが 123,659 ということで、まあ、1回ねこのランダムボックスも行ってるんですけども、まあ、1回目はこの試練チケットでしたね。はい、まあ、ランダムボックスね、 A ランク自身も契約書とか A ランク契約書とかもありますんでね、まあ、ちょっと早めに、まあ、累計終わらせてランダムボックス、あとタカちゃんチャレンジとかパネルチャレンジとかね、あの辺でまあ契約書とかね、エナジーとかもらえるんで、まあ、ちょっと早めに終わらせてその辺狙っていこうかなと思ってます。はい、まあ、今回、この一番下のこれですね、 A ランク契約書ありますんでこれ開封したいなと思います。はい、まあ、まだあとね、7月27日までありますんでね、まだありますんで、ランダムボックス頑張ってやっていこうかなと思ってます。まあ、あんまりエナジーいっぱい使うことなくね、まあ、エナジー、そこそこ使ったんですけども、増やしながら終われたんでね、結構まあいいイベントかなと思います。はい、もうちょっと頑張ってランダムボックス、タカちゃんチャレンジ、パネルチャレンジね、その辺でいいのを当てれればなと思ってます。はい、あとですね、最強決定戦ですね。はい、4日目終わりですね、木曜日終わりの、結果出てますんで、こういう感じです。38,954位ということで、まあ事前の目標がね、一応前回のこの68,560位、これより上回りたいということやったんで、まあその上の順位でねずっと推移してますんでね、まあいい感じかなと思います。まあここまで来れば、まあ一応この報酬のね、ここの5万円以内、ここの A ランク役所、S ランク特訓コーチ2枚、これもらえればなと思ってますんでね、5万円以内になんとか入ってほしいかなと思ってます。はい、まあ、選手成績の方をざっとちょっと見ますね。はい、3割打ってるのが池山選手、浅村選手、山田選手ですね。はい、あとまあ、一番下でも2割7分2厘なんでね、結構打ってくれてるかなという感じですね。はい、まあ、ホームランの方は浅村選手が13本、あと松田選手12本という感じですね。はい、まあ、こういう感じです。はい、盗塁山田哲人選手20個。はい、でピッチャー陣の方ですけども、有原選手が 3.55 ですね、防御率で11勝1敗ということで、10個貯金してくれてますんでね、結構いいかなという感じですね。はい、あと森選手が抑えで 2.42、21セーブということで、まあ、頑張ってくれてるかなという感じです。はい、80試合終わって50勝3敗、防御率 4.25、 本塁打86、打率2割9分5厘ということで、まあ目標順よりも上でずっと推移してますんでね、まあ、このままちょっと5万円以内に入って A ランク役所と S ランク特訓コーチ2枚もらいたいなと思ってます。頑張ってほしいですね。はい、それでは、契約書の方を開封したいなと思うんですけども、 S ランク契約書もあるんですが、A ランク契約書もね1枚これですねありますんでね、これも開封したいなと思います。まあ、このアカウント12球団編ということで、12球団で選手集めながら純正ソフトバンク組んでるんでね、ぜひ、限界突破できる A ランク選手来てほしいなと思います。いきます、お願いします。さあ、限界突破できる A ランク選手来てほしいです。さあ、誰、和田選手か。和田選手ランダムでも来たな。和田選手ちょっと S ランク持ってないですけど、これでまあ A ランク10枚11、12枚、それぐらいありますね。はい、ちょっとね来すぎかなと。 S ランクないんでね、なかなかちょっと使えないんですけども、はい、まあまあいいです。はい、それでは S ランク役所いきます。対決石橋貴明のプロスピオは俺だリターンズの、累計報酬ですね、 S ランク役所行きたいなと思います。これはもう有能選手ですね、来てほしいですね。あとまあ A ランクいっぱい持ってる選手来てほしいと思います。いきます、 S ランク役所お願いします。 A の来い。さあ、誰来る。さあ、誰。おお、かぶってるけど、ソフトバンク柳田選手。
いやこれね僕も一応持ってるんですよね。はい、も極みで持ってて、あの称号もつけてるんですけども、ソフトバンク来ましたね。これまあでもミキサーで枠潰せるんでね、柳田選手の枠をまあ悪くはないかもしれないですね。ただかぶりましたね、一瞬ソフトバンクなんでちょっと喜んだんですけども、かぶってますね。まあでもこれで来たのはまたすごいですね。はい、A ランクのランダムも和田選手でしたしね。はい、まあ超有能選手来ましたけども、かぶりでしたね。はい、うん、まあまあでもミキサーの時にね使えますんで、まあいいかなとは思いますね。はいはい、今回こんな感じですね。まだポルスピオは俺らも、あと4日と9時間残ってますんでね、ランダムボックスの方でまあいい選手、まあこのキャプテンの柳田選手来ましたけど、いい契約書とかね、エナジーとか、ランダムボックスとかね、タカちゃんチャレンジ、パネルチャレンジの方でもらえればなと思ってやっていきたいなと思ってます。はいはい、今回こんな感じです。また動画上げますんで見ていただけるとありがたいです。以上、トラキチの無課金ハオーロード12球団編でした。